どうもよしです。今日はですね、親父の船に乗せてもらって青物かなんかを狙いに行こうかなと思います。よろしくお願いします。はい、で今回ですね、はやぶささんのジャックアイシリーズのジグのモニターに受かりましたので、はやぶささんからですね、ジャックアイのジグをご提供いただきました。今日はですね、こちらを使ってですね、昇降していきたいと思います。タックルですね、アブガルシアさんのオーシャンフィールド OFJS の60の180、リールの方がオーシャンフィールドの5000番ですね。はい、出航です。で、今から使うジグですね、ジャックアイさん、シルバーのゼブラですね。で 60g、 こちらを使っていきたいと思います。もう下にいい反応出てるんで、ちょっとやっていきたいと思います。よし、着底しました。平ら場のあれやけんが、平ら場風な感じでも大丈夫って書いてたんで、ただ巻きでちょっと巻いてみますね。着底したんで巻いていきます。お、なんか食うたよっしゃ。行こうかな。上がってきたね。よいしょ。なんね。おっきい。よし。はい、ゼブラカラーですね。よいしょ。反応はあるけどな。食うてこいさ。
なんだかな。よし、着底したんで巻いていきます。お、来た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 。しゃー来たぞ。よし、オッライ、来たー。しゃー、よいしょ。来た来た来た。走っぜ。親父タモバすまんけど入れてくれるよ。見えた？見えたね。タイじゃんね。しょ。練り子。練り子っすね。ゼブラカラーっすね。ゼブラカラーに練り子。久々。よいしょ。帰ります。今日ですね、使用したはやぶささんの、ゼブラカラーですね。使用してみてなんですけど、生地も食うてきたんですけど、全然剥げたりとかそういうのもなかったし、練りごもですね普通に上がってきたんで結構強かったですね。使い勝手としては本当平らば感覚でやって全然問題なかったんで、今後も、一軍として使っていこうと思います。